はい、皆さんこんにちは、シネマコンシェルジュの時間です。そうですね、最近ちょっと昨日からまあ復活しておりますけれども、最近僕もちょっとお休みの間、業界でいろんな方々が亡くなられています。つい、おとといでしたでしょうね、亡くなりました。で、2月でしたでしょうかね、一人僕がまあ昔よく見ていた作品の女優さんも亡くなられました。彼女の名前は、マリア・シュナイダー、まあ、ドイツ系の名前なんですけれどもフランス人の方で、やはり一番彼女が、有名になった作品というのはもう皆さんも映画ファンの方ならご存知かと思いますが、こちらですね、ラストタンゴインパリ。ベルナルド・ベルトリッチ監督がまだ若干、30歳で、撮った作品なんですけれども、主演はマーロン・ブランド、ね、アカデミー賞受賞監督、俳優なんですけども、本当にベテラン俳優のマーロン・ブランドが主演して、そして、まあ、ある意味若手の女優さん、当時20歳マリア・シュナイダー、本当にこの、まあ、ヒロイン役、ヒロインというよりは、まあ、あるちょっと悲劇 の、まあ、主人公なんですけれども抜擢された、作品です。1973年、もう今からも40年近い前の作品ですけれども、当時は物議を醸したというか非常にスキャンダラスな映画ですね。で、まあ、理由としては、当時としては非常にオープンな、まあ、セックス描写であるとか、まあ、そうした自由なその2人のですね、愛 の、まあ、その行動というか、非常に当時はいろんな論議の、まあ、争点にもなりました。で、この作品お話としてはですね、まあ、ある45歳という設定のアメリカ人男性が、まあ、フランスにパリに住んでいて、まあ、奥さんが自殺をしてしまったという想定なんですね。で、その2人、その彼とですね、アパートを探していて、アパートを探している空室にある女性も自分の部屋を探しに来て、たまたまばったり会います。20歳のこのマリア・シュナイダー、彼女は彼氏がいて、で彼氏が作っている映画の、まあ、ちょっと一部、まあ、参加をしているという状況なんですけども、まあ、言ってみれば、まあ、学生というか、プータローみたいな女の子なんですけれども、その2人が、まあ、このホテルというかその、まあ、アパートの一室で、まあ、常時を重ねていくわけなんですね。で、彼女にも彼女のあるいは過去があって、もちろんこのマーロン・ブランド扮する名前のない役柄、この2人実はお互いの名前を映画の中で明かさないんですね。マーロン・ブランド その主人公なんですけど、名前ほどつまらないものはないと、そういう形でもお互いの名前をこう絶対言わないという、それがまあ約束、その2人のジョージの話なんですけれども、この映画僕はいろんな意味でその好きなんですけれども、20歳の僕も学生の時に見た時と、まあ、30代で見た時、そしてまあ僕も40代になって改めてこう45歳のこのまあ主人公なんですけど、マーロン・ブランドの年に近づいたわけなんですが、なんていうんですかね、単純にその若いお姉ちゃんとジョージがしたいっていうわけではないんですけれども、なんかこう、なんていうんですかね、中年の男が持っているこの悲しさであるとか、若い女の子に対する、まあ、憧れというのもこの映画にはちょっとなんか最近になって出てるんじゃないかなっていう思いはします。で、あとはですね、スタッフが素晴らしいんですね。ベルトリッチ監督、この後ラストエンペラーであるとか、シェルタリングスカイ、いろいろこう、坂本龍一さんとも、ね、音楽でタイアップはしていくんですけども、それその以前なんですね。で、音楽はガート・バービエリっていう、まあ、サックスフォーンの、サックスの奏者が音楽を担当してるんですけども、そのサントラもまた素晴らしいですし、あとはもうベルトリッチのずっともう右腕だったと言っても過言ではない、撮影監督のビトリオ・ストラロという、地獄の森とか、あとはもう、暗殺の森というね、ベルトリッチのこの前の作品であるとか、
ラストエンペラーでもあのオスカーを受賞したりしました。でその彼 の, その映像美ですね、本当にあの美しいんです。これほどなんかこうパリがですね本当にこう映画的というか、写真的というか、あのなんかどのフレームを撮ってもなんか一枚の写真にして、こう部屋のね、あの額にこう飾りたいというような感じなんですけども、映画を勉強されているその学生さんとか、写真を勉強されている方とか、ライティング、いわゆるその照明ですねも含めて、ぜひこの作品、見ていただきたいと思います。1973年の作品でマリア・シュナイダーが、出ています。でマリア・シュナイダーさん、先日、2月だったと思います、56歳ぐらいでしたでしょうかね、まだ非常に若い、方だったんですけれども、ちょっと病気で亡くなられたということで、まあ、実際このマーロン・ブランドさんも亡くなられているので、もうこの2人は、まあ、実在はしない。しかし、その2人のですね、生きたという証というのがこうした映画に、しかもこう名作としてこう永遠に、まあ、残っていくというのが、やはりその映画のすごいところなんだなと、私も再認識はしています。であとあのすごいのがですね、まあ、マーロン・ブランドがここで実はこのベルトリッツの演出ではなく、自分が字で、まあ、アドリブでやっていたんじゃないかという噂もあって、まあ、実はそれあのその通りだったという、まあ、説が一番強いんですね。なので ある程度あのマリア・シュナイダーもその時まだ20歳の女の子で、映画のそのシーンでその何が起こるのかというのは事前に知らされないまま、まあ、マーロン・ブランドのもう演技 のパワーに圧倒されて、もう なんていうんですかね、もうされるままになったっていう説もあるんですね。で実はそのマリア・シュナイダー、それはずっとこう根に持っていて、監督と監督のベルトリッチと、まあ、マーロン・ブランドと、会ったことがないという、まあ、そういったちょっとまあ悲しいエピソードも、ね、あったんですけれども、ベルトリッチ監督も彼女が亡くなった時に、まあ、コメントとして、まあ、いつかちょっとこう和解は彼女とはしたかったと、まあ、そういう機会がなくなったので、残念だというコメントはちょっと出していたので、そのまあ話は本当だったんだなとは思っております。まあ、そういうことでぜひ皆さん、ベルトリッチ監督の、1973年の名作ラストタンゴインパリ、ぜひご覧ください。